ニュースです。帝京大赤原差別教員めぐる学生告発受け声明。帝京大学の男子学生が大学教員から性差別的な発言を受けたと SNS で発信し波紋を広げている。大学で募集中のセミに志願するも女子学生を優遇していると告げられたといい、男女差別で大学生活において重要なゼミ活動を行えないのは不当と主張した。帝京大学は2022年11月22日同ゼミの募集中止を発表、事実関係が分かり次第公表するとした。